完璧美少女桂おとぎ。みんなの憧れの的と見せかけて、実は結構裏がある。完璧美男子二の前時。すみません、大丈夫ですか？いい人だと思っていたのに。刈り上げピアスブラック一国。共犯ね。こんなギャップは聞いてない。こんなんまるで恋してるみたいじゃん。恋せよまやかし天使なの？コミックス発売中。